といい感じでしたね。はい、本当にございます。ね、そうでしたよね。ありがとうございます。おじいちゃんよかったね。演奏したことも忘れちゃってるから。次はですね、ジョランド先生泣きながらという、これもカルカスの曲なんですけど、カルカスの曲ですけども、多分聞いたことがあると思います。またこれも手拍子お願いしたいと思います。